となんか吸い寄せられてるけど。なんだりゃ。え、ちょっと待ってくれ。あ、サンキュー。誰だかわかんない。あ、ちょ、うわ、なんだと。はたはたはた、絶対これ負けイベントですよね、これ。絶対これ負けイベントであってほしい。おい、ちょっと理不尽すぎるでしょ、これ。オッケー、パワードバレット決めるか。あ、くそ。あ、あぶねえ。あぶな。死にかけてた。え、今何が起きた。ちょっと、ヒットアンドアウェイを繰り返しながら。やばい。てか移動速度速くなってないか、こいつら。だんだん移動速度速まってない。おーい、さっきはよくもやってくれたじゃないか。沈め。あ、てかイグニットやられたし。はぁ、あ、やばいっすね。もう残り3人になっちゃった。斬鉄剣オーディン。おお、キルサイト。え、キルサイト出てた今。いけ。お、便利じゃん、キルサイト発生してくれる。すげえ。私が出る。え、え、あ、もう破壊したの。最前線の匂いは久しぶりだ。え、オーディンやばすぎだろお前。あ、あ、あれが光ってる。なんか来た。これだ、クロサブのタグ。刹那の奇跡。あ、刹那さんの奇跡もここで見つかるのか。あ、あ、なんか下のなんかグラの方がなんか迫ってきてるけど。あ、これ見つかったクラゲだね。これこれそこで逃げた方が良さそうだよね。行くぞ、そこで逃げろ。逃げる逃げる逃げる。来るよ、来るじゃねえかバカ野郎。入る。究極の投資魔法、スケルガなら必ず真実を溶かしてくれるだろう。おいおいおい、これない、さすが。ちょっと待って、これないないない、詐欺じゃねえかカズリ、これ。ちょっと待ってください。あれ、もしもし。え、眠ってますか。え薬が切れたのかと思ってびっくりしちゃったよ。皆さん言っときますから、僕決してあれ、あれ系じゃありませんからね。あれ、あれなんてもう決してそんな成分もありませんからね。え、何ここ、なんかとんでもないとこに来たんじゃない俺。俺は何も見てない。僕はね、決して何も見てないからね、みんな。うわー、なんかいるわ。鉄巨人か、ここでお前出てくるのか。だよな、またお前いるよな、鉄巨人。ウルフルラマイターって何、ま、なんかまとめんどくせそうだったな。何、リジェネ状態な今回。めんどくさ、マジで言ってんの。ちょっと待って、みんな待って。さあ、この年でやっていこうぜ、みんな。オッケー、キング、あとはお前の出番だ。あとは君の仕事だ、キング。あぶない。オッケー。ええってか、いいの、いいのな。え、行きましょう。おお、強い強い。おお、すげえ、なんか強制回復していくじゃん。すげえすげえすげえ。ってか95てか、え、待って、95レベル？じゃあこれ戻るしかないってことだよね。うっ、うわ、なんか浮かんでんな。あれがパンデモニウムってことだったのか。うっ、なんかサインするんで、あ、でも弱い、弱すぎる。ここで蹴りをつける。あ、なんかレベル上がってるな。ここで蹴りをつける。あ、あれ、あれ、なんかこれパターン入ったっぽい。パターン入ったね、これ。あれ、パターン入った。え、物理攻撃以外。え、え、待って、それ、え、ちょっと待って。え、ぶつ、え、待って、これ通でない俺。魔法攻撃ってことですよ、要するに。え、え、いつまで寝ている。やっべ。
魔法持たせてねえや。やばい。これ。いや、きつい。天狼なる巨人も、まあ、やった。やっぱりアキレガメシか。なんか空爆起きてない？なんか。なんで空爆起きてんの？ほらほらほら。あ、くそ、邪魔すんだ。くそ、空爆がなんか黙ってくる。よっと。やべ、こいつ。そうか、声優陣か。もうルルサスよりだとお前の方がまだ可愛いわ。オッケー。だからお前らは食わせねえよ。どうした二人とも、誰が慌ただしいんだ。なんだ母教の神髄は。こいつら、こいつら生き残ってきたのか。この野郎。軍神を操ったところで俺たちは倒せないと決める。軍神いる。軍神ってはレムさん、まさかレムさん片足じゃねえの。あっちり、それだけはやめてくれよ。レムさん、俺たちの敵に回ることだけはやめてくれよ。お庭で比べ合う地では。嘘でしょ、嘘でしょ、うっせやろ。うわ、貴様らの力を見せてみろ。カクオさん来た。これで終わりにしてやんよ。こらカクオ、死んでまで立ちふさがるなんて、すごい人は嫌われますよ。ここで終わりにしよう。そう、こいつら。うーわ、一番きついだこれ。オッケー、いけいけ。オッケー。この程度で散る因果か。俺たちの勝利だ。はあ、よかった。いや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 、待って待って待って、これは無理でしょ。さすがになんだこのステージ、とんでもねえところに来ちまったんじゃねえの俺。何この地獄のさ、なんか閻魔大王が住んでる地獄の世界のような雰囲気はさ。ちょっと待って、トンベリ、あれ、エース君、エース君、ちょっと待って、大丈夫。あ、待って、あれおかしいな。あのね、僕見間違いかな、128って見えたんだけど、この人とんでもないよな。あれか、53とか聞いてねえんだけど。やべやべ、まあ53。戦闘離脱者が増えてるみたいね。このままでは。あ、くそ。あ、もう何がないやらわかんねえよ、もうこれ。くそ。やった。あくそ、なんて殺してくれたんだお前は。あいつまだいんのかよ。あいつ、スザクの奴らも必死だな。おめえらが必死なんだろ。お前らこそ必死すぎだろ。いかが諦めてくるんだよ。お、倒した。よっしゃ、見たか。ザマーミロだ完全に。こんなこと言いたくないけど、ザマーミロ完全に。ああ、いましたね。では今回はこのアスタロトを紹介していきたいと思います。グラビトン、グラビトンってなんだ。では行きますか。おい、一発でやられてんじゃねえかよ。あれサボテンだ。あれサボテンだじゃね。あれ、ほんま、あ、サボテンだよ、ほんま。何？花サボテンだ。花サボテンだって何？いや、は？やられちゃった。は？え？針9999本。え？は？何それ、何やねんそれ。一瞬のことすぎて何が起こったのか全くわかんねえんだけど。あ、あれ、スナックの指、あれ、スナックの指相当減ってるな。あれ、ちょっとトルネード構えておきますか。なんか倒しちゃった。おいおい、いきなりはやめろ。いきなり来るのだけはやめてください。ちょっと待って、なになんかやり直しになってんだけど。またやり直しかよ、マジかよ。なんかゴーレムみたいなのもいるしよ。あ、来た。あ、倒した。あれ、
だけど倒しちゃいました。結論から言うと、あのキルサイトとか狙わなくてもあいつ倒せるんだったら最初からレブで挑んだ方が良かったんじゃね。来た、オッケー、いいね、メッチを貯めていけ、もう一回あと一発頑張れ、あー、オッケー倒した、イエーイ、一発で倒した。なんかヤヌスのクイーンさんもいるんだけど、なんかヤヌスがしてるクイーンさんなんだけど。まあいいや、クイーンさん案外かっこいいよそれ。はい、というわけでスザクの闇はね、やっぱりレブ3で挑むと案外あっさり終わりましたね。で皆さん見てください、そしてこのメテオの凄さ、ほらほらほら、もうセフィロスもびっくり、セフィロスもびっくりのこの驚きの性能。はい、アギトロと終焉の間、はい、ステースボルボルです。最後の敵はステースボルボルとなっています。はい、オッケー、皆様ついにアギトロと制覇いたしました。やったぜ、これがファイナルファンタジー零式最強のアイテムだ。オープン、アギトの証、全てを超えたる証って何なんだよ、わかるかそんなの。発火、凍結、感電、沈黙、毒、ストップ、即死、クルサイトなどの状態異常防止プラスオーラ、プロテス、消費 MP0、 トランス、クイック、リレーで全属性 50% 防御、全天候無効、経験値4倍、乱入期間減少というね、もうほんと最強の能力なんですよ。では次の動画でお会いいたしましょう。お相手はルーダスでした。チャンネル登録、高評価待ってます。 Twitter や Instagram、 LINE ブログもやっていますので、そちらのフォローもよろしくお願いいたします。せーの、バイ。